あ、これだこれだ。白星ね、185センチ、160キロ、290センチ、240キロね。豚メス160センチ、50キロね。キャサリン、トラアイデン版の謎解き、ね、パーツ足りてないよね。お、これはなんだ、鍵じゃねえか。修理業者からの手紙ね。時計台東倉庫、この辺は裏クレア編とあんまり変わりないね。はい、サブマシンガンの弾、はい、持てません。ダイヤはこれでラストかだったらいいんだけど、ハートか。じゃ違うな。普通に考えてこっちの方がいいよね。こんな感じかな。組み合わせ、ここ空いてない。地下、地下は木の板持っていきたいな。そろそろタイラントさんだよな。やだな。ここ理解なかったっけ。準備 OK。 リッカーはね、13弾一発じゃ死なない。パリーンって割って出てこなかったっけ。宝石箱を発見したぞ。ほら、ってんだよ。よし、来るの知ってんだよ。押収品、あ、これだ。6211。小気味なステップ。これ気止めなくてよかったな。これで終わりじゃん。あれ、まだここアイテム残ってる。ここかな。いいね、組み合わせよ。いいよ、入ってきていいよ。パリン、ここ二度と来ないから、あそこ止める必要なかったな。
弾間違えて補充しちゃった、片付けようと思ってたのに。赤い宝石、よし。そして USB メモリーがね、クパー、これでサブマシンガンか。ほんとサブマシンガン使えねえ。お、いただ。ここの歯車が2個使うんだよな。弾。ここは線香だったな。ブルーハーブ。アイテム欄が邪魔すぎるな。RTA してる人はね、本当武器と回復アイテムを持ち歩いてないからすげえ余裕そうなんだけど。行かないんだよ確かクレアは、軽いから。クレアはレオンに比べて軽いから。まだかナイフです。電子部品の箱、もうアイテムいっぱいじゃねえか。この無駄足をどうにかしたいね。まあまあ別に今はね早時やってるわけじゃないからいいんだけど。まあどっかでねラクーンくん探しとかもすると思うんでね。害獣駆除しなければいけんのだ。はい、これだけでかいの2個しか入ってないんだぞこれ。ナイフはね、ほんと便利。ステルスキルするの超便利。リッカーも1コロ。この無駄な往復の時間を節約したい。最悪の視点である。とりあえず一つぶち込む。7手だったっけな、表編は。裏編で7手をやろうとね頑張りすぎたんだけど、裏は11手でよかったんだよ。このバルコに G の第2形態かながいるイメージなんだけどね。タンク編のやりすぎ。クリアはこれ落ちないはず。
だって軽いもん、花の女子大生 JD ですから。敵がいる。いたわ。おばちゃん。レーザーサイト。死んでないね、これ。今で行ったか。来てない。丈夫すぎ。行ったか。成仏成仏しろよ。うわあ。逆にします。クレア編ではこの奥には行けないようだの。うん、別に無視してもよかったな、これ。オイラはボイラーね、うん、もう引退しちゃったけどね。さあこっからだよね、タイラントさん。やだな。所長室、うーん、まあまたもあそこは戻ってくるからよしとして、です。タイランドさん、やめて、来ない。よし、ふう、もうこっからはね、安心して探索できない。なんだったっけ、ここ。急げ急げ。6211。あ、当てる当てる。ポチ。ロング、あー、しまった、やっちゃったな。弾もったいない。置いとくか、これ。待てよ。置いとくか。もう一遍くらい来るだろう。補充したときにね、弾完全回復するからね、使いたくないんだよ。あ、そろそろマービンがゾンビになってる頃かな。ね、次はね、ここだっけ、ここ資料室だっけ。足音してるね。来てるわ。どうしようかな。タイラントさん来てるわ。
ートの鍵終わりでお願いします。よし、でタイランドさんこっちに呼んで、巻いた？もしかしてガバオニ？気づかれてない？気づかれてんじゃねえか！全然気づかれてんじゃねえかよ。手榴弾ある。おう。よし、脱出成功。なんでここの色変わらねえんだろう。何取り忘れてんだろう。いいか。さあ次図書館だね。片付け先行一発で行きたいところ。マービンは襲われないの？まだ生きてるけど。マービン、マービンが虫かよ。どけ。そうだろう。タイランさん飛び降りるのは早いんだ。線香長いね。あ、気づいた。ここ謎解き部屋だから入ってこないだろう。片付けたまんまじゃねえか。やらかしたな。この人ここには入ってこないでしょ。ここ謎解き部屋だし。やらかしたわ。
片付けたまんまだったわ。近いね、足音。ああ、帰っていった。車内一周するか。明らかに気づかれたけど、まだ生きてるし。禅門の狼、拷問の虎。よし、オッケー、大丈夫。歯車、俺は社会の歯車になんかならないんだ。